お邪魔しまーす。ここだよね。なくなってるわけだ。なくなってる。まあちょっとにわかには信じがたい、ありえない状況なんだけど、あんまり手がわかんないけど、すごい汚いね。そうだね。仏壇が来てからなんか結構そうだ。僕らだけじゃない感覚あるよね。うん、すごいある。ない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 。おお、ちょっと待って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 。誰かいいんだろうな。まだ多分乗っ取られたまま。ここに人がいて、僕。どうも、大間型級フィルムのヒロト。どうもです。どうも。どうも。こんな話聞いたことありますか？田舎の方に住んでて、いわゆる大きなさ、立派な仏壇がある古民家。うん。日本家屋。その仏間でさ、上に家がこう並べられてる。で、ふと、それにね、何の気なしに目をやった時に、見たことない家がうん一個増えてるんだって。うんいや、この家誰ってなるんだね、うん当然。自分の親だとか、親戚だとかね、聞いても誰も知らないって言うんですよ。で、それだけじゃなくて、知らない位牌が増えてるっていうんだよね。この話は、まあ、仮説の一つとして、当然ね、誰かが入り込んでさ、その家に、勝手に位牌と遺影をね、置いたわけよ。もしかしたら、この近所で、自分では金銭的な理由で、自分の先祖だとかに、仏壇だとかを用意できない人間が、勝手に家に入り込んで、勝手に位牌置いて遺影飾って、その家に供養させてる。じゃないかっていう話が、まああったんですよ。はいはいはいは聞いたことありますい。ない。ないよね。ないよね。っていうね、うまあちょっとね、有名な話があって、うん。でね、今回、全く同じような経験をした方から DM をいただいてるんですね。で、その方もですね、やっぱり田舎の方に、もう本当に古民家に家を持っていて、で、ただね、それもずっと長年空き家なんですよ。うんで、もともとは当然ね、綺麗な仏壇があって、使っていたわけですけれども、もう空き家になってからは、いわゆる魂抜きも終わらせているから、もう仏壇の中も何にもない。空っぽ。で、家も何にもないと。はい仏具すら一切ない。うん状態で保管をしていた。で、定期的に清掃するためにその家に入る。そうすると、見たことないおばあさんの家が置いてある。それどころか、仏具だとか、はい。もうなんか全部また綺麗に置かれてんだって。気持ち悪い。気持ち悪いよね。まあその人が言うには、まあ通常じゃない、なんか変なこう置かれ方はいはい。もされていて、それも気味が悪いしってこと言ってんだけど、で、そんなことがあって、で、当然すぐに警察を呼びますよね。うん。で、不法侵入ですから。で、警察呼んだはいいものの、うん別に何も取られてないし、窃盗でもなければ、何でもない、ただの立ちの悪いいたずらうん。として処理をされてしまったと。で、警察からは、そちらで処分していいですよっていうふうに言われたものの、うん。誰の家かわからんし、うん誰かが勝手に入ってきて置いてるものを、うん。そう簡単に捨てるっていうのもちょっと怖いじゃん。いや、怖いね。だからそれをね、もうしばらく取りに来るかもしれないから置いとこうってことになったわけ。で、一個懸念として田舎なんで鍵をかけてなかったらしいのよ。はいはい。玄関のね。まあこれが原因じゃないかってことは言っていたんだけど、うん。ただですね、その家が勝手に置かれてから、その家の中でおかしなことが起きるようになってしまったっていうんですよ。気持ちが悪いっていう先入観もあるのかもしれないんだけど、何やらそれ以降、またね、定期的にこう入って掃除だとかをするじゃないですか。明らかに人がいる気配がする。だとか、うん。なんか数人で何か雑談してるような、お経を読んでるかのような声が聞こえるっていうんですよ。今回の依頼してくれた方は、もう本当悪ノリの悪ノリなんだけど、じゃあその家が原因じゃんってことで、面白がって自分の親父さんと一緒にもう悪ノリで近くにあった古いデジカメでその家をね録画したらしい。うわ立てかけてビうんーって録画したらしい。うわで、そうしたらその直後デジカメが壊れちゃったと。とはいえね、そのもうデジカメ古いものですから寿命かなということでその日は終わった。その後日ですね、また入る。そうしたら家も仏具も一切跡形もなく消えていた。何にもなくなってた。だけどおかしいよね。そのもう完全に施錠もして一回入られてるもんだから。
戸締まり完璧。窓も全部閉め切ってる。なのに、何にもないんだって。謎でしかない。謎だよほんね。と謎でしかないね。最初は鍵かかってなかったから、人が入って出てるっている可能性があると。うん。だけど2回目の亡くなった時っていうのは、入れる余地ないのよ。ガラスが割れてるわけでも、何もないから。で、その時に、あ、デジカメで映像を撮ってたなってことを思い出したわけ。はい。家を撮ったその悪ノリの映像を見たんだよ。これがとんでもないらしくて、映像自体はデジカメがもう壊れかけていたっていうのもまああってか、ノイズだらけだし、画質もすごく荒いものだった。ただ、どう見ても、どう聞いても、その家の顔が変わってたり、なんか声が入ってたり、聞くたびに、見るたびに変わるっていうんですよ。その映像っていうのはね、もう完全な家で危険な可能性が非常に高いと。はいはい。まあ僕自身それで引っ越したんで、これが原因かなということで。そうだね。これ聞いて僕思い出したのがさ、ずっと宙に揺れていたっていう動画を紹介したじゃないですか。はいはい。もうまさにあれと一緒。確かに。同じような状況なんですよ。そういった心霊映像、心霊写真っていうのはね、変化するっていうのは別に珍しいことじゃないので、ただ今回のこの映像に関してはかなり強度がかなり高いということですね。はい。ここまでが先日までに起きていたお話です。でね、今回皆さんにね、お集まりいただいたのは他でもありません。進展がありました。まず映像を見てほしいです。やばくない？また家があったっていうのよ。しかも、あそこにあそこに。とある日の夕方ぐらいに入った時に、もう玄関前でざわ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 人の話し声が聞こえたらしい。はい。で、えって思って、ガラガラガラって開けてみたら、目の前のあの階段にドーンって家があったっていうの。そう、ちゃんと鍵かかってたってことだよね。もちろんもちろん。で、その時も警察呼んだらしい。うわだけど事件性なし。どこもだって割れてもないし、2階のね、そういった侵入経路もどこも割れてない。スペアキーも一切作っていないということなんで。はいはいはい。で、それで今回ね、依頼者の方から恐ろしくてしょうがないと。意味はわからないと。そうだね。いうことで、家を引き取ってほしいと。で、ともさんの家に飾ります。やめようよ、やめようよ。っていうことなんですが、まあただ、話が、まあ正直ね、これボツになる可能性もまあ高いの。まあこれ、もうそもそも出てる時点で、なってないんだけど、ちょっと、本当かっていう、まあ信憑性に関してはね、定かではない。別に疑ってるわけではないです。ただ、何らかの思い違い、勘違いをしている可能性もあるなって思ってます。実はその階段のとこに置いてたとかね、わからんけどね。そう。見てなかっただけということもあるんで、もし何にもなければ、これね、ボツですけども、まあこれを皆さんが見ているということは、僕たちはね、もうこの世にはいないということなので、投稿者の方も、あんまりこの家の詳しい事情を知らないんだよね。まあ関係あるかどうかはさておき、その家には立派な仏壇があるらしい。にもかかわらず、集まりが一切なかった。法事だとか一切やってない。なんか、その、自分のね、父親に聞いても、もうよく知らないということを言うんですよ。だから何のための家なのかもよくわからなくて、謎が多いんですけれども、だからそれと、今回のその家がどう関係しているのかは定かではありませんが、まあそのあたりもね、僕たちが実際現場に行って、調査をすることで明るみにできたらと思っております。では、早速行きましょう。
はい、ではですね、現場に到着いたしました。呪音の家みたいなんですよ。めっちゃ明るい、今日めっちゃまだ今昼間なんですけど、日陰が差していて、一切日の光がないんですよね。ね。ちょっともう不穏だよね。いや、本当にちょっと気味ですね。うんこれはまあ早速じゃあ行ってみましょうか。はい。じゃあちょっと入っていきましょう。はい。お邪魔しまーす。あーやっぱもう薄暗いっすね。全然見えんね。暗い。いや、暗い。ちょっと電気つけようか。ここだよね。そうだね。そうそうそう、ここなんだ。ここに置いてあったってことだよね。で、現状ないじゃん。うん、ない。ない。どういうことなの？ないんだよね。ちょっと意味がわかんない。なぜか。はい。まあ普通に通常で考えればまた何者かがねあの後入ったってことだけど、うん。でもこの鍵も当然してあってはい。でロックもされていて、スペアはねこれがないみたいなんですよ。だから他の人が鍵を持っていた可能性っていうのは考えられないとはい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 。いうことを言っていたので、榊をこんな風に置くって聞いたことある？いやー、ないよ。あでもこれはあれだね、造花だね。もともと飾ってあったってことずっといやわかんない。まあおそらく投稿者さんが置いたのかな。はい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 。じゃあお邪魔します。お願いします。うわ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 。ああ、はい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 。こんな状態のままとかある？ね、ね。すごいね。そのまんまいなくなったみたいな感じで。そうだね。これなんか違和感ない？こんないっぱいいる？座布団が。確かに。聞いた限りではここで集まることはなかったっていうことだし、まあただこれが閉じられてるけどこれ仏壇なんだよね。はい。ここにも榊があるね。うん。ちょっととりあえずさ、うん。一回依頼者さんにさないですと、階段にね、うん。階段にはなかったですよっていうことを言うんで、まあやっぱり映像を見た通り自分が見た最後の状況がああいう風だったっていうことなんで、まあ、おかしいよね。いや、おかしい。その言葉を信用するなら。なくなってるわけだもん。なくなってる。まあちょっとにわかには信じがたい、ありえない状況なんだけど、まあわかんないね。本当にまたどっか消え失せてしまっているのかどうなのかっていうのはわかんないけど、一回ぐるっと回ってみようか。はいはい。これが乗っ取られた仏壇だよね、うん問題の。はい。ちょっと失礼します。開けますね。なんかあるよ。何これ？何これ？なんか板みたいなものが。そうだね。あれ、ここって本来何が置いてある場所なんだ？家じゃないよね。家ではないんじゃない？中に置くか家で。いや、置かないよね。普通この下とかだよね。これ何が普通置かれるんだ？仏さんとか。ああ、そう。ちょっとこれは異様な状態だよね。ね、なんかあんま言っていいのかわかんないけど、すごい汚い。そうだね。そうだね。めっちゃ汚れちゃって。汚れてるよね。まあ、本来はもうこの仏壇っていうのは魂抜きをされていて、もう空っぽの状態だったにもかかわらず、あれかもな。もう使われないようにわざとこうしたのかも。はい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 。それにしても。まあそれにしてもだよね。こんなものを何かわからんし、まな板みたいな。そうだね。まあまあな厚みがあるんですよ、これ。これ。すごい、なんかペンキみたいな。汚れた。謎やな。いや、ほんと謎。神棚もこのままっすね。もう、こういうのも全部、魂抜きはされ、もう一切、もう全部終わってるっていうことだったんで。すごいじゃん、これだって。何この経典。何
なんかそうなってくるとさ、うん。この板がさ、深い意味を持ちそうなっていう。よく触れるな。あ、中何もないんだ。はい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 。ここ、本当にまな板だね。ここに何にもないもんね、もう。何も書いてないもんね。わかったかも。え、これ鳥の糞じゃない？ちょっと待って。この白いの。マジでうんこれさ、あれじゃないの？なんか鳥の巣の下にさ、うん糞よけでさ、もうまさにこういう神棚みたいな、こういうさ、この下の板みたいな。これそうじゃない？なんか奥になんかあったのかね。謎すぎるな。まあ、一応戻しとくか。そうだね。まあでも家がね、勝手にここに置かれていて、で、それを依頼者さん撮影したんだよね。次に来た時にはそれがもうなくなっていて、かと思いきやこの階段のところに置かれていたと。なんだろうね。でしょ？あ、変な音。なんか下打ちみたいな。なんかなんだろうね。こっちか。家の中からなんだよね。さっきから全部そうだよね。なんか、っていう、下打ちみたいな音。なんか怒ってる感じ。仏壇が来てからなんか結構ね。そうだね。かなりガラーンとした。台所、リビング。そうだね。これで生活してたっていうことだけど、殺風景すぎるね。本当に。まあ、とはいえ、食器類はある。茶碗とかね、お茶碗とかもそのまんまな感じが。じゃあなんかやってたのかな、ここで。その、三回忌とか。あ、そう、三回忌とか、なんかそういう。法事はね。法事。だってこの数って絶対そうだよね。まあ、確かに。法事の数だよね。法事をやってないっていうことを言ってたけどね、ここでは。まあ、だったら仏壇あるのおかしいか。おかしいとは思うだよね。そりゃ、だって仏壇、法事をする場所に、当然仏壇は置くべきだよね。その辺がいまいちよくわからない。なんか生活感ないね。いや、本当に。どんな生活してたのかがいまいちイメージできない。なんかイメージ的にはここにさ、うんでかいバーンってテーブルが、ね、そう当然置いてあってたもんね。ダイニングテーブルがね、あって叱るべきだと思うんだけど。こうなってるか。なんか、なんだろうな。なんかちょっと、僕らだけじゃない感覚あるよね。すごいある。いや、なんかやっぱね、こっち一回電気消してみて。うわ。この真っ昼までこの暗さなのよ。ね。なんかちょっと、なんだろうな、仏壇開けてからの気もするよね、なんかちょっとさ。やっぱまあ人の気配は感じるよね。投稿者さんも言ってたようにさ、なんか集まってよくわからないことをしてたっていうことを言ってたけどさ、なんかちょっと宗教じみた。だってこの椅子の配置とかこんだけさ、ダイニングテーブルないってあり得る？ないよね。ありえないとは思う。確かに。で、しかもこの人数ってさ、はい。じゃあここでその、まあ何の宗教かわからんけど、集会じゃないけど、なんかそういう集会、的な、なんかそんなイメージだよな。とりあえずちょっと上行ってみるか。ここなんだよね。まあ謎が多いから本当に。本当そう。ちょうどこの辺に置いてあったところだもんね。なんかそんなに、なんというか、綺麗なはずの家なんだけど、ところどころ傷みがすごいね。はい。昼間とは思えないもんな。あ、これ自画像かな。なんか絵みたいなのがいっぱいあるな。家っぽいものを見つけたら教えてください。これじゃないもんね、絶対。これなの絶対絵だもんね。そうだね。そうだね。まあなんか、ちょっとわかんないけど、こんだけさ、下にもあったやん、額縁いっぱい。風景画ばっかだったけど、こんだけあるとなんかどれかを見間違えた可能性？家と。もしかしたらもう別に家じゃなかったんじゃないかっていう。もうなんか、ちょっと怖いものっていう。そう。あ、ここはめっちゃ明るいわ。すげえ、日が入ってる。何もない。あ、でもここもやっぱり全部絵だ。そうだね。そ
俺もだもんね、うんその布かぶってるやつも多分。絵を描く人だったのかな。で、その中で何か人物画、いやまあでもあれは家か。人物画ではないか。まあ、どうやって生活したんだろうな、これで。ここで、ね、寝てたのか。まあまあベッドがあるからね。そうそううん。すごいね、この刀とかが。本物？いやー、模造刀でしょ。本物ではないと思う。本物だと許可がいるよね。はいはい。まあ2階はでもさ、なんかもう、あらかた、片付けられてる感じがしてて。そうだね。すっきりはしてる感じ。なんもないもんな、別に。なんか下打ちしたしてないしてない。急に。してない。え、下打ち聞こえなかった今。聞こえたね。聞こえたよね。聞こえた？二人じゃない。どっちかじゃない。いや、してない、してない、してない。してないしてないしてない。俺もしてない。 T さんした T さん。いや、してない、してない。下打ちみたいな。いやいや、誰もしてないでしトモさん、下打ちする癖があるからさ。ょ。しないじゃん。いつもうしてないじゃん。本当？俺してないよ。え、じゃあ、マジ下打ちっぽい。聞こえたよね。聞こえ下からなんか、あれじゃないその、下打ちじゃなくて、なんか、たまたまなったトモさんの口。何もなってないから俺の。本当？おおびっくりした。びっくりした。本なんか落ちた？落ちた音だよね今の。窓開いてないっしょ。いや開いてないね。一切風も入ってきてないはず。お、びっくりした。本当だ。え、何が下打ち聞こえた？聞こえた。え、今聞こえなかった。聞こえた？マジ？え、どんな感じだった？今聞こえた。トモさんがしたんじゃなくて、俺じゃない本当に。どこからした？下だと思うよ。でマジでなんかうん、チッ、チッ、みたいな。いやいや聞こえた。今のは俺も聞こえた。気味悪い。え、何が落ちた？そもそも。結構でかい音だね。うん。誰かいやすいません。おお、ちょっと待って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 。え、びっくりした。ちょっと待って。待って。びっくりした。えどうした？え、今誰かいたよ、後ろ。後ろ？ T さんの後ろに。マジで？うん。えマジびっくりした。え、ちょっと待って。見間違いとかじゃなくて？え、T さんの後ろに誰か立ってたよ、今。さっきまでおったよ俺。誰もおらんかったよ。いやいや、それはもちろんもちろんいやいやいや。え、見間違いがない今。ちょっと見てきて、T さん。いやえ、誰か立ってたよ。そこの階段の上から。 T さんの後ろってことですよね。じゃあいや、なんかインカメが、これが、なんか、違和感があって、見てないからさ、いつもこのカメラなんて。はい。目の端で見えたのよ。うんなんか揺れ動いてる感じ。T さんの後ろ。そう。あ、じゃあ映ってる。映ってるかも。でこのちっちゃい画面だからさ、はい。なんとも言えないけど、んちょっと、落ち着こう。一旦。ちょっと危ないね階段。いやここにこういう感じで立ってたよ。嘘。マジ。いいんじゃん完全に T さんの真後ろ。いや結構真後ろ。うわちょっと待ってくれよ。しかもなんかさ、もう服着てたような気がするんだけど。マジで？いや、わからん。ちょっと思い込みかもしれんけど。マジなんだったんだ今。いや本当に。マジ見えたけど。なんかおばあちゃんみたいな風に見えたけどね。あ、これが落ちてるやん。これが落ちたんだよ。落ちるわけないよね。うわ、本も落ちてるわ。うわなんか聞こえない？話し声。どっから聞こえる？この部屋なんかじゃ。ちょっと待って、一回、みんなさ、スマホなんか動画が再生されてないか見てもらっていい？あいやもう、そういう大丈大丈でもそもそも僕のスマホこれなんで、夫。そうだよね。何もなってない？なってない別に YouTube とかも再生されてない？再生されてない。ちょっと一回映像見ていい？僕ああ、そうね。そうだね。一旦車戻るか。うわ、ちょっとマジ気味悪一気に決めようってなっい。マジで怖えってこれ。
今いないもんな。明らかにだって俺ら以外いるわけがない。いるわけないよ。うん。はあ、ちょっと一回戻ろうか。うん。いや、だってこれ、まだ昼過ぎでこの暗さだもんな。ライトつけないと。やばいね。誰かいいんだろうな。まだ多分乗っ取られたままなんだろうね。まあ、また後でここ来るのかよ。いやマジだからな。しかも完全に暗くなったんでしょ。うん。ちょっと嫌な感じがする。まあ、とりあえず一旦行こう。ああ、ちょっとどっと疲れが。めっちゃ焦ったわ。おお、ちょっと待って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 。びっくりした。ちょっと待って。待って。びっくりした。え、どうした？今誰かいたよ、後ろ。後ろ？ T さんの後ろに。マジで？うん。おお、ちょっと待って。はい。ただいまですね、現場を少し離れておりまして、休憩がてらね、映像を確認したんですけれども、皆さんにも見ていただいた通り、T さんの後ろに人いるように見えるよね。完全にだよね。T さんなんか気配気づかんかった後ろ。いやー、わかんなかったね。後ろずっといたんでしょ、あれ。覗き込むような。ね。結構近くだったよね。そう。ぴったりぐらい。いや、見間違いっていうかなんか勘違いじゃないと思うけどね。家があったっていう。はい。テーブルもしたんだ。いや、映像を見返してみたら、たまたま問題の家らしきものが映り込んでいて、それがテーブルのね、仏間のちゃぶ台の下にどうやらあるっぽいということですね。気づいた？現場で？うん。いや、わかんない。いや、わかんなかった。何あれ？あったってことでしょ、でも。まあ、そういうことになるよね。確かにそんな覗き込んではないけど、あったってことだよね。そう言うしかないよね。だってこれまだ昼過ぎでこの暗さだもんな。ライトつけないと。やばいね。誰かいいんだろうな。まだ多分乗っ取られたままなんだろうね。すぐに確認しに行きたいんで、また今から現場へ向かうんですけど、もう一人確認しに行ったら、もうそれでいいんじゃないかというね、ことですよね。で、家をもうさっさと回収して戻ってくると。それ誰がやるのかっていう、非常に大きな問題ですけれども。じゃあもうここは公平にじゃんけんして、で、取り行ってパッと戻ってきて、もうその人はご飯、おごり、おごってもらえると。最初はグー、じゃんけんポン！おお最初はグー、じゃんけんポン！最悪。もうほんと取りに行くだけでいい。何食べたいか、ちょっと。そうだね。ジョジョ園。別日でもいいよ。別日にジョジョ園。じゃあとりあえず現場向かいますか。はい。ただいまですね、また現場の方戻ってまいりましたので、先ほど、僕負けてしまったので、じゃあ、二人にはジョジョ園をおごってもらえるということで、行ってきます。いってらっしゃい。はい。やばすぎでしょ、これ。怖え。昼に来て以来また戻ってきてるんだけど、昼と違いすぎてやばい。もうちょっとすぐ行こう。お邪魔します。入りますよ。怖え。やば。不気味すぎる。自分の前消毒だ。
こだよね、もう。あれここだよね。ないんだけど。ないぞ、家なんてやっぱり。ちょっと待って、なんでない？もしもーし。もしもし。もしもし。ないよ、家。ないない。テーブルの下にない。いや。なんで？だってさっき見たときさ、普通に映ってたじゃん。映ってたよね。うん。がっつり映ってたよ。どういうこと？ないよ、ない。そんなことある？それ以外になんか、これかもっていうものは何もないよ。マジで？えちょっと待って。さっきさ、一回家出た後は、普通に施錠してるよね。もちろん。だよね。してるし、だって、まあ、よく考えたらこれね、あったらわかるよ。見逃すわけない。そうだよね、でも。見逃すわけない。確かに不自然だった可能性ある。ちょっとちょっと待って。びっくりした。どうしたちょっと待って、また舌打ち聞こえるんだけど。ちょっとやばいな。どうする？戻ってくる一回。もう、ちょっと、どうしようもない。でもさ、やっぱそういうことが起こってるからさ、ちょっと申し訳ないんだけど、ちょっと検証してもらっても。いや、無理、絶対無理だって。無理。さすがにダメ。いや、もうないら。からさ、もう。終わりだよ。もうないもん。ちょっとなんか探すとかさ。でもないもんね。もうこれもう、普通に依頼者の人になかったですって言っておしまいだって。やばいって。そうか。うん。まあ。終わり。戻ってきて。まあ一応もうこのさ、映像だけ見せて終わりだ。もう。もう何もない。まあ、なかったもんはしょうがないね。はい。いや、ちょっと意味がわからない。理解に苦しむんだよな。まあ、よく考えたらこれでないわけないもんね。いや、もうさっきからね、ちょっと、舌打ちっぽいのも聞こえるし、足音っていうよりかは、こうなんか、すり足が聞こえるんだよね。本当にこれ何なんだろうな。どういう意図があってこんなことしてんのかも意味がわからないもんな。いや、ここにも人いたんだよな。だからあれだよね、これ乗っ取られてて、その乗っ取った何者かがまだいるんだよね。とりあえずちょっと定点カメラを設置しようか。こんな感じでちょっと定点カメラを設置します。もうちょっと起きてることが意味わかんなすぎて理解に苦しむんですけど、まずこの仏壇近辺が一番怪しいですよね。ちょっともう一回上行ってみるか。ここも本当は定点で撮りたいところですけど、ちょっとここはこっちのスマホで撮るか。これ画質が良くないからあんまり微妙なんですけど、投稿者さんが撮影した映像とちょっと似たような画角にしたいけど、こんな感じか。いいね。ちょっとこれでこう撮ります。ライトがないんだよな。ちょっと上見に行ってみようか。家の位置がコロコロ変わるんだよね。撮れてるかな。撮れてるか。上はね、別に嫌な感じはあんましない。やっぱ下なんだよね。階段から1階にかけてだね。
がめちゃくちゃ気持ち悪い。まあ、特に変化ないもんね。意外とベランダ広いんだよね。めっちゃ聞こえてるやん。やっぱ上はね、別になんすよね。まあ物がないっていうか、多分物置としか使ってないんで何も感じないんだろうな。ここにこうやって立ってたんだよね、さっき。こういう感じだよね、おそらく。これぐらいの感じか。なんかまた位置変わってるような気がするんだけど。でもこれで撮れてるからな、絶対。位置変わってたとしたら。なんかまた位置変わってるような気がするんだけど。でもこれで撮れてるからな、絶対。位置変わってたとしたら。悪霊なのか何なのか分かんないけど、もしかしたらここで生活してるのかもな。我が物顔で。ん？なんか聞こえるわ。いや、下打ち聞こえるって。またさっきと同じようになんか、細く小さくね、聞こえるんですよ。なんだろう。これが落ちたのも謎だしな。待って。階段、誰か降りてきてる。ちょっと待って、階段誰か降りてきてるかも。待って、今、誰かいたよね、今。やば、ちょっと待って。もうちょっと、怖っ、ちょっと待って。今、後ろに誰かいるの見えたんだけど、自分の影か。
影か。影映るか、これ。この、いや、でも言えないしな、もういいか。もういいよな。ちょっともう、帰ります。家はありませんでした。ちょっと、もう意味わかんなすぎて、ちょっと待って、背筋やばい。確かに乗っ取られてる感じなんで、ここに人がいて、僕がここに立ってて、ここに。よし、もう帰ろう。終わります。検証終わります。待って、今、誰かいたよね、今。やば、ちょっと待って。最後に母からですが、本来無関係の人には見られてはまずい祈りの瞬間がなぜこのような映像として撮られたかは不明だが、明らかに何かの意図があることは間違いない。安易に見てはいけないものだし、繰り返し見るなんてもってのほかとのことです。家の顔が何人もの老若男女に変わってみるが果物が違う。我が家の支配者が家の事情がさ、そんな家なんて入れるわけない。もうそういった文化ないですね。そうだね。何を入れてるかっていうとさ、はい、どうも、大間垣友です。今日なんですけど、老婆の家があった一軒家に来てます。今からちょっと一人で、また中に入っていこうかなと思います。なんか見えたかもしれん。待って。いや、ごめん。いや、ありえないよ。いや、ほんと、ちょっと笑っちゃったんだけどさ。
笑っちゃったんだけど、ごめん、急に笑ってすいません。笑っちゃったんだけど、家があったものがなくなった。